事実の教育機関である事実高等専門学校。しかし表向きは宗教系私立校を装っているため、この学校にもあるものが存在する。そう、定期考査。それが今回、普段あまり勉強をしていない虎杖、伏黒、釘崎の3人の前に立ちはだかる。いやもう無理、頭パンクする。初めてから10分で何言ってんだ。パンクも何もまだ何も頭に入ってないだろそれ。いやさ、普段呪いだ呪霊だって話しかしてないから、こんなに突然勉強しろって言われても困るって。突然って、テストがあることは先月から言われてたでしょ。そもそも定期考査は中学の時もあっただろ。くそー、呪術の専門校だからテストはなしとかだったらよかったのに。呪術の専門校でも表向きは普通の私立校、よほど呪術師として優秀で長期任務でもない限り免除はない。美人免除はあるわけがない。科学はマジでわけわかんないし、伏黒の説明は難しいしよ。虎杖の理解力の問題だろ。伏黒の諦めが早すぎんだよ。一回の説明でわかんなくても固まんな、ため息つくな。知ってるか、バカが理解できるように説明するのって結構難しいんだぞ。うるせえ、ただの悪口じゃねえかそれ。お前がうるせえ、勉強しに来てるってのにいちいち声がでかいのよあんたは。釘崎だって声でけえだろ。ここはお店だってこと分かってんの、そんなに大声出したら店に迷惑かかるでしょうが。って言ってる声がものすごくでかい。分かった分かった、ごめんって釘崎。ふん、分かればいいのよ分かれば。おしゃれな喫茶店を見つけて思わず吸い込まれちゃったけど、なんだかすごい元気なお客さんいるな。でもどうすっかな、伏黒の説明でわからないとなると、このままじゃ赤点回避なんてできるわけねえし。あ、なになに、何事？京都校の三輪先輩、いいところに。私、店の奥から声をかけられたけど、誰？あ、誰よそれ。ほら、あそこの青い髪の。ああ、あの人か。私もしかして絡まれる？どうしよう、私カツアゲ撃退法なんてわかんないよ。三輪先輩ちょっといいっすか。いや、その私なんてお金とかめぼしいもの何も持ってないんで、ジャンプしてもチャリンとか言わないんで。どうしたんすか三輪先輩。え、虎杖君、こんにちはっす。こんにちは。三輪先輩今暇すか。います。よっしゃ、マジでいいところに来てくれました。あの、よかったら勉強教えてもらえませんか。え、数分後。なるほど、確かに定期考査の時期ですね。そんな時にまたお使いで東京に来てる私、私も大丈夫かな、テスト心配だな。そうなんすよ、赤点取んなって五条先生に言われてるんすけど、伏黒の下手くそな説明じゃ分かんなくって。おい、俺はお前を見捨てて帰ってもいいんだぞ。だってお前の説明難しいんだって。だからそれはお前の理解力が。何回その話してんだアホども。私はこいつになんて教わんないわよ、私は圧倒的マキさん派だから。この人は京都校の人だけど、全員先輩の妹とは関係ないだろ。ふん、京都校のやつらは態度が気に食わないのよ、態度が。舞、もう1年生にまで喧嘩売ったのかな。まあそう言うなって。でも本気で嫌だったら釘崎は帰ってもいいぞ。はあ、なんでそうなるのよ。いやだって先輩がいるの嫌なんだろ。3人しかいない1年だから一緒に勉強したかったけどよ。それだったら無理して付き合わせるのも悪いし。いや、そうじゃないでしょ、私が帰るんじゃなくてこいつを追い払うのが先でしょうが。いや、私全然いなくなるんで、ぜひ3人でそのままお勉強続けてください。追い払うって言い方は失礼だろう、相手は先輩だぞ。それに俺は今三輪先輩に勉強教わろうとしてるから、そんなことしねえって。何よ、あんたは私よりこいつを取るっていうの。そりゃそうだろう、釘崎も赤点ヤバい組じゃん。伏黒がいるからまだいいけど、俺と釘崎じゃただの沈みゆく泥船だし。
石黒がいるから別にいいじゃない。俺も一人で赤点候補者二人の面倒を見るより先輩がいてくれた方が助かるな。そうだそうだ、それに俺と釘崎じゃ苦手科目が違うんだし、先生も二人いた方がいいだろ。仕方ないわね、そこまで言うなら付き合ってやるわよ。お、釘崎がやる気になった。残ったからには先輩に意地悪言うのなしな。なんかすみません。はいはい、やるからにはオール100点目指すわよ。それはいくらなんでも無理だろ、テストは去ってたぞ。そんな弱気でどうすんの、それでも男か。弱気なんじゃなくてテストはそんな甘くないんだよ。ちっちゃい男はやーね。こいつ。俺はいいと思うけどな、100点目指すのそのくらいの心意気でみたいな。ねえ先輩。あ、そうですね、後ろ向きなのよりはそのくらいの気持ちの方がいい気が。いや、私が言うのもなんですけど。ほら見たか、3対1だぞ。現実的な話をしただけで心意気は否定してない。というか無駄話もここら辺にしてそろそろ始めないと時間ないぞ。やっべー、そうだった。美和先輩、科学わかりますか？人並みにはできますけど、人に教えられるほど自信があるかと言われると。うっす、わかんなかったら俺と一緒に悩んでください。伏黒、数一。何がわからねえんだ。日本語的によくわからん。お前大丈夫か、テスト。マジでこのモルがわかんなくて。ああ、はいはい、物質量のやつですね。虎杖君、数学も苦手ですか？得意ではないっすね。科学は計算式が多いから大変でしょ。そうそうなんすよ、理科やってんのに数学出てきてマジで頭こんがらがって。私も最初ちょっと苦手だったのでお気持ちはわかりますよ。うおー、おい聞いたか伏黒、岩先輩のこの察してくれる能力、お前みたいにペラペラって数式説明してわかんねえって言うと、なんでわかんないのかわかんねえって顔しないぞこの人。わかったわかった、いいからおとなしくそのまま三輪先輩に教わっとけ。そうよそうよ、今伏黒は渡して手一杯だからあっち行ってな。手一杯って事実だけどお前が言うのかよ。事実なんだからいいじゃないの。ほら次こっち説明して。飲み込みがある程度早いだけ虎杖よりマシか。ほんと元気だなこの人たち。この調子だと思いのほか長くここに座ることになりそうだけど、ちょっと楽しいからまあいいか。その後、三輪&虎杖ペア、伏黒&釘崎ペアでの勉強はとてもはかどり、とっぷり日が暮れるまで勉強を教わった虎杖と釘崎の2人。三輪は全力で遠慮していたが、虎杖は勉強を教わったお礼として彼女に喫茶店の飲み物代とご飯代をおごり解散することになった。かなりイレギュラーな勉強会ではあったものの、帰り道東京校の1年生たちと過ごした時間を楽しかったなぁとぼんやり思う三輪だったとさ。3人の定期考査はどうなったかって、それはご想像にお任せします。